糸川先生はゼロ戦に対抗する陸軍の戦闘機としてハヤブサを作った。なるほど。長引いたけど、そのハヤブサの名前を引き継いだのが太陽系探査機のハヤブサで、うん、あこれ公に言っていいのかな。いやだいぶ公ですけど、ね、あ本当ですか。まあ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 なんで、まあまあ、若干オブラートって。あ分かった分かった。もともとねその僕あの1号機のハヤブサの打ち上げは立ち会ったんですよ。種子島、あれは内野浦というね、中観測、鹿児島大隅半島の内野浦に発射基地があって、うん、そこの打ち上げ基地からミューロケットの6号機かな、でそこに、それはそこは糸川秀が作った発射基地なんで、うん、糸川先生の遺伝子がずっと残ってるとこなんで、そこは僕は入れるんです。種子島はねちょっと宇宙開発の違うグループなんで、うん、ちょっと派閥が違うんで、あそうなんすか、こっちは入れへんねんけど、その JAXA の種子島の方、あうちの裏の方は全然大丈夫だったんで、見せて入らせて入っていいけど、もし動いてんの見つかると打ち上げ中止になるから絶対動かんといてねって言われて、でそこのだと発射台から340メートルのところに僕いるわけや。あこれ JAXA の記録班の記録席なんで、うん、普通のプレス新聞記者は発射台から1キロ2キロ先なんですよ。340メートルのとこでその打ち上げをずっと見守ってるわけ。すごいです。2時間前からそこに行って待っててカウントダウンして、まあ、10分前に花火が上がって、であとはずっとカウントダウンして9、9、8ね5、4、3、2、1、0で火がつくん。火は瞬間的に見えんねん。で写真撮っても構えてるやん。すると音はね1秒間に 340m やから、ちょうど1秒後に来んねん僕とか。火がついて音撮ろうと思って1秒後に来た音で動けへんなんねん。ドーンバリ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 空が割れるんちゃうかなと。うわこの衝撃波、よいこは真似したらダメですよ。それあのロケットのそばに行くと危ないマジでそのね衝撃波、もうその衝撃波に立ってる瞬間に魂っていうかさ、人間のこの心まで割れるんちゃうかなっていうぐらいさ、音はうるさいとかじゃなくてね、もう全部が振動して何もかもが、で光と音とその衝撃波でもうただただもう立つだけ、目が追いかけるんやけど、その凄さに無条件で涙出てくるね。ダーって上向いて涙こぼれてきて、で 1段目のロケットに70トンの燃料入ってんねんな。70トンの燃料を70秒で燃やすんや。だから1秒間に1トン日産のマーチがね、だいたい1トンやからね、1秒間にあの日産のマーチ1台分の燃料燃やして打ち上げて、で2段目火つけて、で軌道に投入して、で投入して軌道に乗ったんが確定して成功すると名前がつくんや。それまで探査機ミューゼス C という名前やったんや。そしてその時に初めてハヤブサと名前がついたんや。日本中の人たちにどういう名前がいいですかって公募しとったんやけど、ほとんどの人たちが一番目につけた名前がね、アトムって名前やったんや。遠いとこまで行ってね、空を越えて星の彼方だったかなだった行くとだったもういいよ。アトムって言うと結局世界的に見るとアトミックボブ原爆なんや。だから原爆を想像させる名前良くないんじゃないかって言ったのが糸川秀夫の、まあ、直弟子の当時の JAXA の最高責任者の、名前言わへんけど的川先生なんやな。的川先生はいやそれはアトムは良くないだろうって企みがあんねん。先生愛してるやん自分の師匠を。なんか糸川秀夫のねこのすごい、だって世界でやったことない仕事をする、行って帰ってくるっていうのは今までね、アポロはやったことあるね、月の衣装を持ってくる、たかだかね、
40万キロや、うん、地球の惑星から、うん、はやぶさのターゲットは3億キロ先やで、うん、そこに行って持って帰ってくるっていうのをやろう、うん、それは日本が初めてやるんやったら、うん、この糸川秀夫の遺伝子を受け継いで、うん、名前はなんか取って帰ってくるんやから、うん、鷹狩りみたいなさ、なるほどな、獲物を取って帰ってくる、るこのイメージで、はやぶさはどうだろうかって言ったら、そうですねって言うしかないね、みんな、うん、そうやろ、黒船でみんなどう思う、そうだろうって中村浜駅言うたら、そうですねって言うやろ、みんな選択肢なし、いや、あるように見せかけて実はない世界にはやぶさが生まれたんや、でしかもその後アメリカが見つけた小惑星、これアメリカの見つけた小惑星から命名権買うて、ん、名前つける権利買うて、糸川って名前つけてくれた、あ、僕の先生の名前や、これすごい物語やろ、糸川秀夫が作った、まあ、戦闘機って言うとね左翼が騒ぐんで、まあ先生のね思いもこもったその、これはねあのはやぶさの太陽パネル、うん、あれ羽やないからね、あの太陽パネルがね、宇宙空間の太陽パネル、あれ日の丸がバリバリ見えてましたね、あの日の丸の背負ったはやぶさが飛んで2年経ってターゲットの小惑星にたどり着く、うん、ですごいよね、70トンの燃料燃やして1秒間に1トン燃やしてそんだけせな上げられへんの、この地球の重力やんか、うん、それぐらいね引力圏から出るの難しいんや、うん、ところが1回出るやん、出ると軌道に乗ると宇宙空間ではあれイオンエンジンがついてんね、イオンエンジン、うん、スーパーで買うてくるのちゃうでイオンね、ごめん、三重県ね岡田屋言うてねそうね、昔ね、ほら岡田屋言うてね、ばあちゃんとかも、そうそう岡田屋に買い物行ってくるわ、そうそう、ジャスコ言うたのにな、そうそう岡田屋がそのうちジャスコに買ってで、今やね、このスーパーのイオンね、もともと三重県の岡田屋やで、スーパーで岡田屋買ってや、ほんまにちゃんとやるよ日本のこと考えてくださいよ、岡田さん。まあその、何のあれ、イオンやろ、イオンエンジン。イオンエンジン、世界で初めて実用化したのがそのはやぶさなんや。あ、このイオンエンジンの力ってね、A4 の紙1枚浮かせるかどうかって鼻息ぐらいの力やで。うん、すごくない？地球から出るためには1秒間に1トンのさ、燃料燃やして上がんのに。宇宙空間出たらさ、 A4 の紙1枚浮かせ鼻息で飛ぶ、これ加速して加速して加速して1年間加速して秒速35キロ、秒速35キロは東京大阪間が15秒、ただそのスピードでもターゲットには足らんねん、足らんからあと最後に地球の力借りんねん、それね一回地球の引力圏に体寄せんねん、もし行き過ぎると引き込まれて燃え尽きる、もし方向間違えたら宇宙の木図や、針の穴をな、ラクダを通すぐらいのこのピンポイントちょっと通らんと思う例え話もうちょっと日常的にいそうな、なんか針の穴に三毛猫ぐらいの違う、ラクダ通るんかな、あの飛ぶお前こと言うイルカにしようか、あそうしようか、ぬるっとしてて通りそうだ、まあ、まあ、ラクダが5回通すからピュッと通すぐらい感じの、そのでもすごい確率なんよ、もうピンポイントピンポイントで1ほんとちょっと間違ったらさ終わる、その地球の力を一回借りて、地球の力じゃん、自転の力をこう借りながら引力を借りて、一回引きずり込ましといて、うん、で、そのハンマー投げわかるやろ、わかりますよ、このハンマー投げ、こうやって最後は地球にこう引っ張ってブンと放ってもらう、なるほど、これ16ターンっていうね、なるほど、スイングバイっていう、なんか初めていい話が出た、いやいや英語言うたらいいぐらいこのスイングバイでイオンエンジンでスイングバイを実用化した日本が初めて、初めてこの技術はね日本しかできへんの実は、っていうのは他の国は例えばそういう時にこの軌道に乗せる時に、大陸横断道 ICBM っていうミサイルがあるんだけど、そのミサイルの技術を使うことは許されてる、うん、
日本は軍事的なものを一切禁じられてる国なんで、その軍事的に使えるもの、ミサイル的なもの一切禁止なんですよ。禁じられたものの中でその何ができるかっていう中で編み出したのが16端なんや。はあ、すごいでしょ。すごい。それを通してブンって掘り投げて2年間一人ぼっちでターゲットに向かって、わずか540メートルで、こんなちっちゃいさ小惑星、なんでそんな小惑星に行くと思う？おもろいこと言うかなと思ったけどちゃうかなと思って、いや、ちゅうこともいいからさ、なんか、うん、こう、地球の、うん、46億年前の地球誕生の時の状態と非常に似たものがあるのではなかろうかという、いやすごいすごい、そんな感じですか？そうそうそう、えその記憶は、実は地球の中でもないねや。なぜかっていうと丸い惑星あるやん、地球、金星、火星って。それなんで丸いかっていうと、太陽系できた時にいっぱい星のかけらが集まって、その星がずっと集まっていくうちにギューって寄ってくると引力ができて、圧力かかってくると熱がかかって溶けてしまうんだよな、で溶けて回り始めると丸なんねん。丸い惑星っていうのは一回溶けてしまってんねん。だから地球ができた時からの記憶は地球にあんねん。フミヤ菌が生まれたんは生まれた後からね、前の記憶はここにはないねん。ないないない。どこに調べ、おかん調べよって話やな。なるほど。それを言いました。おかんから出直せとか言われましたもん、僕。それお前一からよりもっと昔のおかんから出直せそれを調べるためにおかんの前に行かなかったねん。なるほど。で、地球の前ってどこにあるかっていうと、バラバラになってたちっちゃい小惑星、それは引力のない星、無数に散ってるちっちゃいちっちゃい星、雷星みたいな、あそこに行けば、そういちいち映像が出てくるそれを探してそこにあるものを持ってきて調べたら、そしたらそれは地球がで地球になる前の、もともと地球もこれやったから、これが集まって地球になったから、雷星でしたからねで、その前のお星を調べに行こうかっていうのに3億キロ飛ばなあかんねん。それをたった540メートルのターゲットに向かって3億キロで、そこに2年間かけてたどり着くけど、たどり着いてもよ、電波というのは、まあ、光と同じ速さだ、電波は。光と同じ速さの電波使っても、おい、はやぶさって声かけて聞こえるまでに15分かかんねん。あ、何ですかで返事くんのに15分やろ。会話に30分かかっとるとこれコントロール不可能や。だからある程度のとこから全部自分でやってねって話なんや。だから自分で考えて、自分で想像して、自分でイメージして、自分で何するか考えて、それでやるん。はやぶさが、はやぶさが、だから自分の生きてる、まあ本当に生きてるロボットやねん。